こんにちは、幸子です。髪をバサッと切ってヘアドネーションしてきました。最近ヘアドネーションってよく聞くようになりまして、メジャーになってきたかなと思うんですが、少し前女優の板谷由夏さんが1ヶ月2ヶ月くらい前にインスタでヘアドネーションしてきたよっていう感じでアップされていました。そういう著名人が素敵なことをしてくれると、その私もしようかなっていう人が増えるので、すごく素敵だなと思いました。で、私自身ヘアドネーションという言葉はもうと言っても最近かな、 2,3 年前には知っていたんですけれども、でも知らないことが結構あったんだなっていうことに今回気づいたので、動画にすることにしました。ヘアドネーションは髪を寄付するということなんですけれども、何に使われるかというと、脱毛症や無毛症といった病気とか、あと怪我をしてその部分が髪が生えてこなくなっている、それから小児がんの治療で薬の副作用などで髪が抜け落ちてしまっている、そんな子どもたちのメディカルウィッグというそうなんですが、それを作る材料になります。私が利用したのはジャーダックという日本の NPO 法人です。寄付された髪だけを使って医療用のウィッグ、メディカルウィッグを作って、18歳以下の頭髪に悩みを抱える子どもに無償で提供しているということです。寄付できる髪の条件は31センチ以上あって乾いていること、これだけなんです。ということは、私はくせ毛だし綺麗な髪でもないしなってずっと思ってたんです。しかも最近では白髪も結構増えてきているのでダメかなって勝手に思ってたんですけども、全部 OK で、くせ毛でも白髪があってもカラーをしていても、パーマしていても大丈夫、本当にカラーで言うとハイブリーチみたいな髪でも大丈夫みたいなんです。ただ本当に傷んでいて、こうピンピンって引っ張ったらプツって切れてしまうほどの弱い髪は使えないみたいなんですけれども、どんな色であれブリーチしていてもこう引っ張っても、大丈夫そうと思ったら寄付できるみたいです。そして毛量についても、一人の髪で一つのウィッグを作るわけではないので、毛量が少ないとかは全然気にしなくていいみたいです。この辺の何が OK かっていうのを知らなくて、私には無理だろうなっていう感じで思っていた人も多いんじゃないかなと思います。実は私もその一人なので、なんかやっぱりみんな綺麗な髪がいいよねって思って遠慮しちゃうところあるかなと思うんですが、全然大丈夫です。次にウィッグになるまでの流れですが、詳しくは私が利用したジャーダックのサイト URL を概要欄に載せておくので、そちらでぜひご覧になってください。まず私は美容室でそういうのやってくれる美容室で切ってもらいました。私の場合はロングではあったんですけれども、そんなにすごくロングっていうわけでもなくて、で髪ただ普通に切りに行ったんです。そしたら31センチ切るならヘアドネーションできるけどねみたいな感じで勧めていただいて、で私そんなに髪型どうしてもこれがいいっていうのがあったわけではないので、あ、じゃあせっかくだからっていうことで切ってもらいました。輪ゴムじゃない、ゴムで束ねてで切ってもらいます。それは乾いていないといけないので、シャンプー前にまず最初にそれを切り落とします。でそれを美容師さんが送るっていうことはできないので、袋に入れてもらって持ち帰ってきました。それを私が今度、ジャーダックの方に送ります。そうするとジャーダックさんの方では、仕分けをして長さごとに分けて箱詰めして重さ測ったりとかしてトリートメント工場に出すそうなんです。これトリートメントって普通の私たちがやるようなトリートメントとは違って、結構科学的な処理をいろいろ
しているみたいです。それによっていろんな人の髪が混ざっても、まあ、あの自然な感じに見せるようにできるみたいなんです。でそれがまたジャーダックの方に戻ってきて、で今度ウィッグを作る工場の方に送ります。でそこで一本一本植え付けていくような作業があって、でそれが出来上がったらまたジャーダックの方に帰ってきて、最後検品をしてから、実際に使われる方のところへ発送作業をするという流れになっているみたいです。で先ほど案内した、ウィッグができるまでのサイトなんですけれども、そちらにトリートメント工場は写真たっぷり の説明がありましたし、ウィッグを作る工場の動画があるんですけれども、本当に細かい作業をされていて、すごくたくさん の段階を踏んでいるのがわかるので、ぜひ見ていただきたいなと思います。では次に支援の仕方ということでお話をしていきたいんですが、まず先ほどお話ししたように、一人分の紙ではウィッグできません。じゃあ何人分いると思いますか？正解は50人分ほどいるそうなんです。というわけなので、まずドネーションしてくださる方というのは多ければ多いほど本当にいいということですね。それから先ほど出てきたトリートメント工場にで作業するのも大変だし、ウィッグを作る工場での作業ももう本当に職人技なので、どちらもやっぱりかなりの費用がかかります。であっちへ送ったり帰ってきたりこっちへ送ったりっていう発送の業務なんかにもかなり手間暇かかっていると思います。そして実際使われるお子さんの頭を採寸するとかいうところにもまた時間と労力とかかるみたいなんです。ドネーションヘアの一人分、つまり私の分だけでもトリートメントをするのに3000円かかるそうなんです。そして、工場でウィッグの元となるところを作って植え続けていく、その作業だけでも5万円なので、トータルすると1個1個作ろうとすると15万ほどかかるそうなんです。なので支援というのがとても大切になってくるんですが、支援の仕方にもいくつか種類が紹介されていました。まずはもちろん紙を寄付するドネーションですが、これは長く、だいたい私の場合だと2年半ぐらいかな、伸ばしてからまたバサッと切るので、毎回伸ばしては切る伸ばしては切るってやっている人でも 2,3 年に1回しかできないということになりますね。それからもともとずっとショートにしている人とか、男性とかもそうですね、ずっと短くしている人とかだとドネーションする機会はないと思うんですが、そんな方にもできるのが現金での寄付、それからチャリティーファンディングというのがあります。でこの寄付の方は分かると思うんですけれども、クレジットカードか銀行振込でお金を500円からだったと思います。好きな額で振り込んだり入金して寄付することができます。でチャリティーファンディングの方は返礼品付きの寄付ということになるので、いろんなものがありました。シャンプー、コンディショナー、タオルとか、あとなんかシールとかそういう雑貨とかもありましたが、それを、3000円寄付してシャンプーを返礼品としていただくというような仕組みになっています。なので、紙そんなちょっと寄付できないなとか、あと寄付と寄付、ドネーションとドネーションの間はそのシャンプーを使うことによって応援しようかなということもできるようになっています。この辺の支援の仕方やその窓口なども概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらから詳しく見てみてください。ヘアドネーションの仕組みについては以上です。最後にジャーダックのサイトの上の方にウィッグの待機人数というのが出ています。私が今見ている数字は274人というふうになっています。
先ほども言いましたが274人分のウィッグを作ろうと思うと一つあたり50回のヘアドネーションが必要ということになるので13,700のヘアドネーションが必要ということになります。これは本当にすごい数だと思うんです。なので冒頭でお話しした板谷由香さんのような影響力はないにしてもですね、例えば髪の長いお友達に直接的に言うとちょっと強要するみたいになっちゃうかもしれないのでそこは言い方気をつけないといけませんけれども、とにかくそういうヘアドネーションということがあるというようなことを話題にしてどんな髪でもいいんだよっていうことをSNS なり人との会話の中で広めていくっていうことがすごく役に立つんじゃないかなと思いました。私がバサッと切った時にヘアドネーションしたんですっていう話をしたら、ん？何それっていう感じの人もいたので、なのでそもそもヘアドネーションっていう言葉を広めるっていうのはすごくいいことだと思います。そしてヘアドネーションっていうのを知ってたら寄付してたのにっていう人もいたんじゃないかなと思います。私も過去に30センチはあったんじゃないかなっていう髪をバサッとショートにした時も、そのまま放棄で履いて捨てられていったっていうこともあったので、もったいなかったなっていうふうに思い返しています。今回私は引っ越したことによって美容室がどこ行こうって思ってる間にぐんぐん伸びたので、それでたまたまドネーションをする流れになったんですけれども、例えば結婚式とかあと成人式に向けて髪を伸ばしている人のモチベーションにするとか、誰かの役に立ちたいという本当に純粋な思いで伸ばしてドネーションするというのもすごく素敵なことですし、喜ばれますし、自分の気持ちも多分かなりスッキリするかなって思うのでおすすめです。そして私のように髪型特にこだわりないしな、次にしたい髪型とか特にないしなっていう人はもう本当に伸ばすのをおすすめです。私も人生でそんなにしょっちゅうできることではないんですけれども、生きているうちにまた何回かやりたいなと思っています。今日はヘアドネーションについてまとめてお話ししました。私の場合はたまたま切ったタイミングが年始だったこともあって、すごく2022年の初っ端にいいことができて、すごい気持ちも良くなりました。私の場合はたまたまタイミング的に1月上旬にドネーションをしたので、なんか2022年の初っ端からいいことができてすごく気分が明るくなりましたので、人の役にも立つし自分のためにもいい活動だなと思います。今日のドネーションの話が良かったなと思っていただけた方はぜひいいねボタンをポチッとお願いします。それから皆さんの髪の長さとかドネーション経験あるかとか、そういったこともぜひコメント欄でシェアしていってください。いつもコメント嬉しく読んでいます。ではまたね。癖毛なのでぴょんぴょん跳ねるのでしばらくは跳ねてる人で行こうかなと思います。